こんにちは。アパレルブランドヘルベシカデザイナーのヨッシーです。本日は、新春ウェブフリマを開催しますということで動画を撮っております。開催はですね、土曜日、明日の土曜日ですね、明日の何日だっけ、10日土曜日の夜9時から21時から開催ということにしたいと思います。よろしくお願いします。毎回ね、瞬殺のものが多かったりとかね、するんですけど、まあ、楽しんでもらえたら一番いいのかなと思ってます。で、今日はどんなものを出すかっていうのをですね、ちょっとだけ、本当ね、ちょいっとだけご紹介したいと思います。あとね、これとかね、これ、シルバーレザーコンビのブレス。こんなんとかですね。あとは、ブランドが多いですかね。リックとかね。リックオーウェンスの 19SS ですね。定価確か10万円くらいだったかなと思うんですけど、サイドに、ジップが、サイド？裾か。裾にジップがついて、ちょっとバカッとこう開くような感じの、ジョガーですね。ジョガー、トラックパンツみたいな感じのものです。このサテンの生地感がね、とっても綺麗で。モード感があります。サイズがこれね、46です。はい、次、これも出しちゃおうかな。以前サルエルを比較した時に出した幼児のサルエル、ウールギャバですね。グランドワイなんですけど、これはね、生地が本当にウールギャバで作られているっていうものなんで、すごく光沢感があって質感が非常にいいサルエルパンツでございます。あとね、これちょっと出すか迷ったんですけど、意外と持ってても今あんまり履かないなということで、こちらジョージキのラピッドファーブーツです。これね、なんだろう、本当に僕はこう思い出のあるアイテムなんですけど、やっぱりね、なんか今の自分のファッションの感じだとなかなか履く機会がなく、ちょっとまあ履くよっていう方に履いてもらった方がいいかなと思って出品するに至りました。これはですね、本当ナンバー9の中でも一番名作、最高傑作とも言われているコレクションの中のもので、ビルケンシュトックとコラボレーションのものなんですね。中にラピッドファーの加工がされてまして、ここモフモフなんですね。で、割とねファー残ってる方だと思います。かなり状態は良くて、ソールの減りもあんまりないですね。ソール見ると、ああビルケンっていうのはなんとなく伝わるかなと思います。シューズデザイナーは竹ヶ原さん、竹ヶ原俊之介さんですね。今オーセンティックシュー&コーとか、フットザコーチャーとかのデザインやってらっしゃる方がシューズデザイナーです。これですね。はい、そしてこれなんかね結構いい、バイボレのショーツ、バイボレのショーツですね。2年前ぐらいの SS だったと思います。このショーツもなかなか、これからねマジでショーツはバッキバキに履くと思いますから、いいと思います。あと、お、何気になんか黒いもんばっかりなんですけど、これどこのだと思います？これね、一発で当てたらマジですごい、すごいんです。これ、ポール・スチュワートです。ブランドっていうより、物としてすごく良くて、上品なテックウェアみたいな感じなんですよ。やっぱね、ポール・スチュワートってやっぱ上品なブランドなんで、このジップのタブなんかも、レザーだったりとかするんですよ。だけど、ここの、首のところは止水ファスナーが使われていたりとか、割とテクニカルな要素もあり、作りはこうミリタリー調でもあるんですけど、シルエットがやっぱり綺麗ですよね。こういうブランドだけあって、腕の細さであったりとか、ここの太さも今これねサイズ50なんで結構デカめではあるんですけど、ここのサイドのポケットもあったりして、なかなかこれかっこいい。綿ポリの生地で、光沢感があります。で、袖のここの部分ですね、通常のジャケットのミリタリージャケットとかよりも少し上の位置にこの切り替えというか、このスナップボタンが
あります。なのでこう腕を下ろした時にこの位置ですね、でここでちょっとこう縛ったりとかできるんで、結構こうシルエットの綺麗なジャケットです。あとはこの CCP の忍者パーカーですね。吉祥寺の名店ソフツさんとコラボレーションの、ゴーストのラインのものでございます。通常のものとどこが違うかというと、このモヒカンのリフレクターですね。これモヒカン型、これフードの部分なんですけど、ここにリフレクターがあるのと、あとこちら右側にだけリフレクターがついているという仕様になっています。こちらもねちょっと一回出しちゃおうかなと思ってます。忍者パーカー、プロオーバータイプなんで、もうかぶりのパーカーです。はい、とやっぱねちょっとスペシャルなもんないとみんな燃えないかなと思って、買う買わないは別としてですね、売れる売れないもこの別としてですね、まあ、ちょっとスペシャルもちょっと出しておこうかなと思いまして、ベクスド、オリジナルのベクスドです。当時物のベクスドのジャケットです。ハイネックになっていて、まあ、こうなるわけなんですけど、ここにベルクロがついていて、まあ、こういう風にもね折れちゃうっていう、こういうやつです。フロントはねおなじみのリリーファスナーが使われています。ビスロンなんですけど、持ち手の部分はメタルになっているっていう、ちょっと見にくいか、こんな感じのものです。その他ちょっとねここで一気には紹介できないような数になってるんですけど、新春フリマということでちょっとイベント的にやりたいなと思ったのと、あと僕が事務所を作ろうかなと思っていて、でその引っ越し費用とかねいろいろかかるんで、まあ、そこに当てようかなと、事業の方に全振りさせていただきますので、そんな感じでウェブフリマ再びやろうと思います。明日10日、4月10日の21時から開催という風になります。ウェブサイトのですねリンク載っけておきますので、概要欄から見といてください。ウェブフリマですね、参加したことない方はですね、概要欄のリンクからあらかじめ登録しといた方が、僕のショップがあるんですけど、購入するときに会員になってますかみたいな聞かれたりするんですよ。その登録が不十分だと結構チェックアウト遅れたりするんで、今のうちにこう登録だけ済ませちゃうと、当日明日スムーズだと思いますんで、結構ね海外の方も買ってくれたりとかするんで、インスタとかでも上げたりしてますんで、でということで結構その時間にアクセス集中しがちなんですけど、まあお祭りみたいな感じで、新春ということで楽しんでもらえたらなと思ってます。あとですね、そう、今履いてるやつですね、これナイキの、ちょっと見えづらいと思うんですけど、これ面白いんですよ。これショーツとくっついてる、ここの下のパンツとここのショーツがくっついてるやつなんですよ、ナイキの。これすごいかっこよくて、まあ、これも出しちゃおうと思ってます。ということで、ウェブフリマ、4月10日の21時から開催になりますので、注目してみてください。どうもご視聴いただきありがとうございます。高評価とチャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。Twitter や Instagram もやってるんで、そちらもぜひよろしくお願いします。ですね、概要欄に、僕のサイトのリンクなどなどありますので、ぜひ見てみてください。どうもありがとうございました。